日8月9。8月9日9日。日曜日の確からお送りしてます。気持ちいいね、夕方。楽しいね。天気ね。フェリーもしてて、姫大好きな公園。スクールバカンスが終わる直前の日曜日、来週から明日から、火曜日から学校がまた始まるんでね、新学期スタート。すごい人だね、今日はね。結構多いですね。人としちゃうから。コロナ感染者がまた増えちゃった。ついにダッシュでクラスターだよ。クラスターって言っちゃっていいのかな、言っていいね。もうクラスターだよね。レストラン、パペテ市街中心部のレストランで、31日の金曜日の、ソワレ、ちょっと特別なソワレを、ソワレっていうと、飲み会だね。イベントをね、イベントがあって、そこで1人感染者が出て、調べたら200人ぐらい来てたと。150から200人来てて、そのうちのもう何人が判明したの？11人。いや、今までいた人のプラス11だから、合計7プラス11と、また別で警察官2人が、20人ぐらいかな、増えてきちゃったね。今日ニュースでまたね、またこの後流れると思うんだけど、僕らもうちょっと今日マスクはめてないけど、もうちょっと警戒した方がね、いいね。もう誰がなってるか分かんない。変な話、今ここで公園で出会う人がね、なっててマスクはめてないとかあるかもしれないからさ、またちょっと緊張感高まってきちゃったなっていう立ちからお送りしました。じゃあ皆さん、また次の動画でお会いしましょう。じゃあねー、なな。